シャボンディ諸島の戦いにおいて麦わらの一味は完全崩壊を喫した。七部会バーソロミュークマによって一味は全員どこかに弾き飛ばされ、ルフィもまた三日三晩空を飛び続けた末に見知らぬ島に着地していた。そこは女系戦闘民族クジャの住む国、尿ヶ島アマゾンリリー。男子禁制のその国を滑るのは桜花七部会の一角ボア・ハンコックだった。はじめ粗暴に振る舞うルフィに敵意を抱いていたハンコックだったが、やがてルフィの大気に触れたことで心を許すようになる。そんな中、重大な事件が報じられる。黒ひげマーシャル・ D ・ティーチがルフィの兄危険のエースを捕らえて新たに七部会に任じられたというのである。海軍はエースの公開処刑を決定。それを知ったルフィはエース救出を決意する。ルフィはハンコックの協力を得て大監獄インペルダウンに潜入。獄内で再会したバギーやミスター2、ミスター3などの協力を得てエースが囚われているという最深部レベル6を目指した。しかし独特の身の能力者である監獄所長マゼランの猛毒に敗れ、ルフィは瀕死の状態に陥ってしまう。それを救ったのはミスター2と革命軍幹部イワンコフだった。死の間際で奇跡的な復活を遂げたルフィはイワンコフ、ミスター2の協力を得てついにレベル6に到達。しかしエースはすでに海軍本部へと連行されていた。ルフィは後を追おうとするが、異変を察知したマゼランの指示によりレベル6に閉じ込められてしまう。地上へ脱する術を失ったルフィたちは万事休すかに思われたが、ここを抜けたきゃ俺を解放しろ。俺ならこの天井に穴を開けられる。どうだ麦わら。イワンコフの意見を受けてクロコダイルの解放に渋々同意するルフィ。さらにもう一人の男がルフィに声をかける。五将の頼みだ。わしも連れて行ってくれ。必ず役に立つ。エースさんとは彼が白ひげ海賊団に入った時からの付き合いじゃ。わしはこの戦争に反対したことでここにおる。エースさんを救いたいんじゃ。頼む。わしに死に場所をくれ。いいぞ。かたじけない。その男は桜花七部会の一人、海峡のジンベエであった。逃げるぞ。誰一人なしはせん。エースさんはもう海の上。急いでインペルダウンを脱出するんじゃ。俺は好きにやらせてもらうぜ。Thank you.
せ。この神の巣にはあるはずのない道が至る所にあってみるのよ。メーサー時間で成長ほど、メーサー時間で成長ほど、顔面スペクトラムギャロクシー、レベル4、なんとかしてここを突破するわよ、クラコボーイ。バナータならこんなもん簡単に壊せるんじゃ。でねえのかよ、あいつはどこ行ったのよ。すぐに探して連れてくるのよな。極卒中か、面倒なのが出てきやがった。待ちなさい、クラカボーイ。言わんこふ。バター氏たちを裏切るような行動はしないことね。バター氏はバナータの弱みを一つ握ってるのよ。バナータがルーキーと呼ばれた時代のね。おとなしく力だけ貸すのなら黙っててあげるけど。ヒーハー、貴様。岩ちゃん、こいつ俺の仲間にひでえことしたやつなんだ。やっぱり信用できねえよ。心配なし、ビリよ。何かあったらバター氏が抑え込むから。さあ、先を急ぐなよんな。ジューハルモン、ヒーハを逃れ、出口目指してコツコツと。バギーと3の大冒険、ここまで来たぜ、レベル4。何か騒がしいな、バギー。
様子を見。ボス。お前かミスター3。使えねえカスがここで何してる。デライラが解放されとるだね。麦わら。あ、お前らこんなとこにいたのか。あんたらよくこの監獄を逃げてこれたわね。ミスター2、お前の彼。囚人たちを解放する。国内はさらに大混乱。脱獄のチャンスも急上昇だ。私の能力をもってすれば脳の鍵を作ることなどたやすいことだなんて。ガーブルス顔面スペクトラム、ギャロクシー。あちしは変装して先の様子を見てくる。マネマネの能力がきっと役に立つわ。わしは補佐しよう。陸上戦ではあまり力になれんが。この辺りにあいつがいるはずだな。兵力を増やしとくのも悪くない。解放してくれんのか。すまねえなあんた。ってクロコダイル。奥の男に用がある。ここを出ようと思うんだが、少々兵力がいる。どうだ、俺と来るかミスターワン。付き合いましょう。あんたになら。ちょうど退屈してきたところだ。すぐにザコどもが群がってきやがる。腕はなまっちゃいねえだろうな。当然。結構だ。行くぞ。いいかわからんが、責任問題だけは避ければ。ヒーハー。戦争地下滅戦争本部。戦争地下滅戦争本部。逃がさんと言っているのがわからんか。ジルホルモン。ヒーハー。簡単にぶっ飛ばされては副所長は止まらぬわ。さっさとキャプテンバギー。
囚人どもが集まれ十分です。サバに出てえやつ俺様に続け。おお、キャプテンバギー万歳。チューホルモン、ヘーハー。なんだ、さっき倒したやつじゃねえか。あいつらは覚醒したゾーン系の能力者だ。異常なタフさと回復力が売りなのさ。ここが地獄の大砦、何人たりとも通さんぞ。口が開いたのね。あの先がレベル3だなね。チューホルモン、ヘーハー。おお、腹が。俺は閉ざされた場所へ赴く。ロールで存在するだけで、庶民は愛するものを失う恐怖で夜も眠れない。か弱き人々にご安心いただくために凶悪な犯罪者たちを閉じ込めておく。ここは地獄の大砦で、それが破れちゃこの世は恐怖のどん底じゃろうがい。出さんと言ったら一歩も出さん。やめときな。正義だ悪だと口にするのは、この世のどこを探しても答えはねえだろう。くだらねえ。貴様は黒ひげ。黒ひげ、お前が黒ひげ。ぜはははは、久しぶりだな麦わら。俺も驚いたぜ、おめえがエースの弟だったとはな。ここにいていいのか。もうすぐ始まるぞ、おめえの兄貴の公開処刑がよ。ぜはははは。エースは死なせねえ。邪魔すんならぶっ飛ばしていくだけだ。